どうも、ゆっくり霊夢です。どうも、ゆっくり魔理沙だぜ。ねえ魔理沙、たまには海外旅行とか行きたいわよね。私、花の都、パリに行ってみたいわ。ルーブル美術館とか、凱旋門とか。パリにいきなり空飛ぶおまんじゅうが出現したら、パリジェンヌもびっくりだな。空飛ぶおまんじゅうって何よ？失礼ね。それに霊夢がフランスなんかに行ったら、エッフェル塔に突き刺さったり、寄ってきた男に殺されたりするかもしれないだろ。マリサは心配だぞ。エッフェル塔に刺さる？いくら私が丸くて可愛いからって。さすがに刺さったりはしないから。って、男に殺されるって何よ？以前、留学中の日本人女性が、フランスで行方不明になった事件があったんだ。そしてその後の捜査で、当時交際していた男性が失踪に関与していたことと、女性がおそらく殺害されているだろうということも判明したんだ。何よその事件。フランス行くのが怖くなっちゃったじゃない？でも、なんか気になるわ。ちょっと聞かせてちょうだい。仕方ないな。今回は、黒崎なるみさん行方不明事件について紹介するぜ。それじゃ、ゆっくりしていってね。まず、その黒崎なるみさんって人はどんな女性なの？そうだな。じゃあ事件を知る前に、まずは彼女の人物像から紹介していくぜ。お願いするわ。なるみさんは1995年7月23日生まれ。東京都江戸川区出身。家族構成については明らかになっていないが、少なくとも母親、そして妹二人がいるのは確かだ。ふんふん。生まれはごく普通って感じね。なるみさんは中学卒業後、東京都立国際高等学校に進学。この高校は国際バカロレアコースという、世界に通用する生徒の育成を目的としたコースを作るなど、先進的な高校なんだ。なるみさん自身も高校在学中から、国際的な問題に強い興味を持っていたんだぜ。若い頃からグローバルな視点を持っている、素敵な女性だったのね。そしてその後は名門と呼ばれる筑波大学の、国際総合学類に進学した。ちなみにこの学類の偏差値は65だ。65？ やっぱり、頭も良かったのね。なるみさんは大学進学後、文部科学省が行っている飛び立て留学ジャパンという留学制度を利用し、2016年から1年間、フランスの都市、ブザンソンへ留学した。この時、なるみさんがフランスへ行くと決めた理由は、社会保障が充実しているから。フランスで社会保障に関する勉強をして、帰国後は、母子家庭を支援するビジネスを立ち上げたいと語っていたんだ。なんて立派なの。でもそんな女性が、どうして行方不明なんかになってしまったのかしら？それについては、ある一人の男が深く関係しているんだ。え？ある男？ああ、じゃあ次は、なるみさんとその男の出会いについて解説していくぜ。なるみさんとその男が出会ったのは、2014年。まだなるみさんが留学する前だ。男の名は、ニコラス・セペダ。相手は外国の人なのね。2014年ってことは、なるみさんが大学1年の時に知り合ったってことかしら？ああ、そうだな。セペダは南米のチリにある、テムコという都市出身。この時、24歳だったセペダは筑波大学に留学してきており、そこの語学サークルでなるみさんと知り合った。そしてすぐに二人は、男女の仲になっていったんだ。なるほどね。で、このセペダって男性は、どんな人物なの？彼はコレヒオセンテナリオでテムコという、国内屈指のエスカレーター式進学校を卒業し、チリ大学に入学。そこから筑波大学に留学してきた。学歴だけ見れば、頭脳派のエリートって感じの男だな。なるほど。こちらもかなり優秀なようね。ああ、セペダは学歴だけでなく、実際に英語、フランス語、日本語、スペイン語の4カ国語を操るクワドリンガルなんだぜ。バイリンガルの上がトリリンガルなのは知っていたけど、そのさらに上があるの？勉強になるわ。さらにセペダはあのグローバル IT カンパニー、IBM に勤めていた経験もあるんだ。だから、国際的な視点を持っていたなるみさんとはすぐに意気投合していった。エリートが約束された男性と、大きな夢に向かって突き進む女性。こうやってみると、普通にいいカップルじゃない？ああ、実際、2015年夏にはなるみさんもセペダの母国、チリを訪問。この時、なるみさんはセペダの親に挨拶をしている。さらにセペダもなるみさんの親に挨拶をし、なるみさん家族はセペダを本当の家族のように迎え入れていたんだ。また、セペダは日本留学を終えてからも定期的に日本へ来て、なるみさんのアパートに滞在。こんな感じで、ここまでは本当に順風満帆。素敵なカップルだった。それがどうして、なるみさんの行方不明事件へと繋がっていくの？ああ、残念なことに、二
二人の関係は2016年頃から徐々におかしくなっていったんだ。セペダは学歴や能力を見れば、確かに優秀な男だった。けど一方で、その性格は異常に嫉妬深く、自己中心的。セペダはナルミさんと付き合う中で、だんだんとその本性を表していった。この頃のナルミさんはセペダから、暴力を受けて悩んでいるストーカーみたいで怖いと友人に漏らしていたんだぜ。エリートではあったけど、性格に難ありだったのね。DV まであったなんてひどいわ。本当の家族のように接していたナルミさん家族も、交際の終わり頃にはセペダの本性に気づいていた。そしてナルミさんにセペダは問題のある、危険な人物だと指摘、別れるように話していたほどなんだぜ。そりゃ、こんなヤバそうな男が娘と付き合っていたら大反対よね。さらに交際中、セペダはナルミさんにプロポーズをしたこともあった。だがナルミさんに、今は夢を追いかけている最中だからと断られたんだ。このことでセペダはナルミさんを逆恨みし、さらに暴力を振るうようになった。そして2016年の夏に、二人は完全に破局。その後ナルミさんは自身の夢のため、またセペダから離れるため、フランスの都市、ブザンソンへ留学していったんだ。よかった。お互いのためにも、別れて正解よ。日本とフランスなら、さすがに暴力は振るわれないしね。ただ、関係が終わったと思っていたのはナルミさんだけで、セペダはナルミさんのことを全く諦めていなかったんだ。でも確かに、こんな執念深そうな男があっさり別れるとは考えられないわね。ああ。そして二人の別れをきっかけに、セペダからナルミさんへの嫌がらせが始まっていく。まず、セペダは日本から、フランスにいるナルミさんの Facebook のアカウントを監視。リモートストーカーのような行為を繰り返した。するとそこで、ナルミさんに新たな恋人がいることを知ってしまったんだ。あらら、これはやばいやつよ。セペダはナルミさんに対し、Facebook からその新恋人を削除しろ、と命令した。だが、もちろんナルミさんは従わない。これに怒り狂ったセペダはなんとその後、ナルミさんの Facebook に不正アクセスしアカウントを乗っ取った。そして最終的に、データをすべて削除してしまったんだ。データをすべて削除って、ナルミさんの思い出も全部消えちゃうじゃない、ひどいわ。新恋人の存在も知り、嫉妬に狂ったセペダは、さらにその後もナルミさんに嫌がらせを続けた。セペダはフランスへ行ったナルミさんに対し、最後通告として、ある動画を送りつけたんだ。最後通告？それは一体どんなものだったの？その動画の中でセペダはこう話している。つい最近、ナルミは悪いことをした。二人の関係を続けていくために、彼女は今後、僕が出すいくつかの条件に従わなくてはならない。関係を続けるも何も、もう終わってるじゃない。それにナルミさんは、別に悪いことなんてしていないし。セペダの出す条件の中にはセペダが良しとしない彼女の友達の連絡先を消すことなどが含まれており、ここでも奴の異常な束縛体質が感じられたぜ。そしてセペダは動画の中で期限を設け、そこまでに態度を正せと脅迫した。だが、もちろんナルミさんはこの動画を無視したんだ。そりゃそうよね。でもさすがに日本とフランスくらい離れていると、データを削除するとか動画で脅迫するとか、ネット上での嫌がらせくらいしかできないわね。ナルミさんに直接危害を加えられないから、ほっとしたわ。霊夢、それがそうも言ってられないんだぜ。え？どういうこと？セペダは2016年11月、自分のいとこに、ナルミさんとのことで苦しんでいると打ち明けた。そしてそこであの女に償わせてやると発言したんだ。償わせる？何する気なの？その発言から10日後、セペダは、唐突にフランス行きの飛行機のチケットを取った。もちろん、行き先はナルミさんの元だ。そんな離れているから大丈夫だと思ったのに。セペダはフランス到着後、すぐに車をレンタルし、ショッピングモールへ行った。そしてそこで、ゴミ袋、洗剤、5リットルのガソリン、マッチを購入。さらに別のホームセンターでは、電動工具まで買い込んでいるんだ。ちょっと何する気なのよ。そしてセペダはその後、すぐにナルミさんが住む学生寮へと向かった。この時の監視カメラには寮の周辺をうろうろし、ナルミさんの部屋を外から何度も撮影するセペダの姿が映っていたんだ。やばいわ、ナルミさん逃げて。そして12月4日の午後4時、ナルミさんはダンス教室に参加した後、ついにセペダと再会してしまう。さらにその後、二人で美術館を見学し、食事へ行っているんだ。この時のことについて後にセペダは数日前にナルミさんと偶然再会したので約束していたと供述した。だが、寮の監視カメラ映像からもわかるように、セペダが一方的にナルミさんに近づいたというのが真相だろうと言われている。そうよね。
もし偶然再会したとしても怖くて、これ以上付き合おうとは思えないわ。そしてもちろんなるみさんも、セペダと行動することに全く乗り気ではなかった。二人を目撃したレストランの店員はなるみさんはあまり笑顔を見せず、恋人同士のようには見えなかったと証言している。そりゃそうよ。怖かったでしょうね。その後、二人はブザンソンにある、なるみさんの学生寮へ戻った。そしてここで、なるみさんの消息がいきなり途絶えてしまうんだ。ああ、ついに、なるみさんが行方不明になってしまうのね。この時、なるみさんと同じ寮に住んでいた学生たちが、後にこんな証言をしているぜ。朝3時頃、叫び声を聞きました。普通の叫び声ではありませんでした。知らない男が学生寮内の台所に隠れているところを見ました。ちなみにこの証言をした生徒は後に、台所で目撃した男性は、セペダで間違いないと言っている。明らかにヤバい悲鳴や音が聞こえてきて、しかも台所には不審な男。それで、この学生たちが警察に通報したの？いや、それがしなかったんだ。え？どうして？当時、フランスでは市民の警察への信頼度がかなり低かった。警察なんて呼んでも来るわけがない、来てもろくなことをしないと、よく言われていたんだ。そのせいで、残念ながら即時の通報には至らなかった。そんな、悲鳴や物音とか、明らかに怪しいのに。もしここで学生たちが通報してくれていれば、なるみさんは行方不明にならずに済んだかもしれないわよね。ああ、そして案の定、この日以降、なるみさんはそれまでほぼ皆勤賞だった大学の授業をすべて欠席。全く姿を見せなくなった。さらに、不審に思った寮の管理人がなるみさんの部屋を訪ねたが、いくら待ってもなるみさんは帰ってこなかったんだ。それどころか、普段外出するときに身につけていたブルゾンとマフラーは部屋に置いたまま。さらには、部屋からスーツケースとパソコンを持ち去った形跡があったんだぜ。なるみさん、どこに行ってしまったの？とにかく、早く警察に届けてほしいわ。そして12月4日から13日まで待ってもなるみさんが帰宅しなかったことから、さすがにおかしいと、寮の学生たちが警察に捜査を依頼。警察は当時の状況から、なるみさんが自ら失踪するとは考えられないとして、事件として捜査を開始したぜ。ここでやっと警察が動き始めるのね。もちろん、セペダが怪しいという結論に至ったんでしょ？そうだな。警察が捜査を進めると、なるみさんが失踪した日の午後11時。帰宅するセペダとなるみさんの姿が寮の防犯カメラにはっきりと映っていた。さらに寮の非常口のコンクリートには、血液が散らばったような跡。また、駐車場には車を急発進させたような跡もあった。このことから、ようやくセペダが容疑者だと断定されたんだぜ。警察がセペダの存在に気づいてくれたのは良かったけど、結婚ってまさかなるみさんは、もう。そう。霊夢の予想と同じく、警察もこれらの状況証拠から、なるみさんはすでに殺害されていると判断した。また、セペダが使っていたレンタカーがまるで森に入ったように泥だらけだった。そして GPS データに寮から車で1時間の場所にある小の森という場所へ行った記録があった。このことから、セペダがここになるみさんを遺棄したと推測。直ちに捜索を開始したんだ。遺棄した場所まで推測できているのに、なるみさんは見つからなかったの？ああ、実は小の森は、フランスで2番目に広い森なんだ。そのため、80人以上の警官と、警察犬、ダイバーなども投入して捜索を行っても、残念ながらなるみさんを発見することはできなかったんだぜ。どう考えてもセペダが怪しいから、なんとか捕まってほしいわね。セペダは、なるみさんと最後に会ってから容疑者と断定されるまでの間、どこで何をしていたの？セペダは12月4日になるみさんと会った後、なるみさんの寮があったフランス東部のブザンソンから、西のドールという都市へ移動。そこからはフランス国内のホテルを転々としていた。そして7日にはフランスを出国し、その後は列車でスイスのジュネーブ、スペインのマドリードを経由して、13日にようやくチリに帰国しているぜ。なぜそんなまどろっこしい経路でチリへ帰国したのかしら？これに関しては、自身の足取りをつかまれないようにするためではないか、と推測されているな。何にせよ、明らかに後ろめたいことがあったのは事実だぜ。そして、帰国後は12月21日まで、自分が通っていた大学で何食わぬ顔をして授業を受けていたんだ。何食わぬ顔ってすごい神経ね。それにしても、状況証拠からしてセペダはもう真っ黒じゃない。こんなに怪しいのに、まだ逮捕されないの？ああ、フランス検察当局はセペダを容疑者として、チリ警察に捜査を依頼。それを受けてチリ警察は、セペダを任意で事情聴取している。
だが、この時はただセペダの言い分を聞いただけで、身柄を拘束することもなくすぐに解放しているんだ。え？どうしてそんな対応だったの？セペダは事情聴取の後、セペダの父親が運転する車に隠れるように乗り込み、走り去っていった。実はこの父親が、セペダへの捜査の緩さに大いに関係しているんだ。父親が？一体どういうこと？セペダの父親は、チリ最大手の携帯電話会社モビスターの幹部役員。チリ国内に多数の不動産を持ち、セペダにも高級マンションを与え、住まわせていた。チリはもともと貧富の差が激しい国。そんな中でセペダの父親は、数少ない超富裕層なんだ。父親が超富裕層ってことはもしかして。ああ、セペダの捜査、逮捕に、父親からの圧力がかなり関係していると言われている。そんな、なんてことなの。警察に解放されたセペダはその後、父親が用意したアパートへ移動。父親も年明けから休暇を取り、セペダと行動を共にした。さらにこの期間、セペダは自らのフェイスブックに自分は悪くない。何もしていないと投稿していたんだぜ。自分のことしか考えていないのね。フランス当局はセペダを殺人の容疑で国際指名手配。合わせて、チリ政府に対しセペダの身柄引き渡しを要請した。しかしこれに対しチリ側は、セペダを身柄拘束するための証拠が不十分だと指摘。フランス当局の要請を退けているんだ。もちろんセペダはこの時、すべての容疑を否認していたぜ。ここにも父親の圧力があるのかしら。この時、運が悪いことにチリとフランス、またチリと日本には、犯罪人引き渡し条約がなかった。だから、セペダを直接逮捕することができなかったんだ。そして2018年6月には、ショーの森でのナルミさんの捜索は打ち切り。こうしてナルミさん行方不明事件は未解決のまま、時間だけが過ぎていったんだぜ。ええ？ダメでしょ、そんなの。なんとかしてセペダを逮捕しないと。事件が起きた2016年以降、セペダはフランス当局からの身柄引き渡し要求を交わし続けていた。だが2020年、事件は大きく動き出したんだ。え？何？どうしたの？2020年5月、チリの最高裁はついに、セペダのフランスへの身柄引き渡しを認める決定を出した。これまでセペダの弁護側はナルミさんの遺体が見つかっておらず、殺害は立証されていないと主張し続けてきた。でも、ここに来て最高裁がそれらはフランスの裁判所が調べることと、セペダ側の訴えを退けたんだぜ。こうして2020年7月、セペダはようやくフランスに身柄を引き渡されることになった。やったわ、これで、セペダを裁くことができるのね。それで、セペダの裁判はどんなものになったの？セペダの裁判には、日本からナルミさんの母親と妹も出廷。セペダはもちろん、一貫して殺していないと無罪を主張し、弁護側もセペダが殺人を計画していたという証拠はないと主張していた。しかしさすがにセペダが真っ黒すぎたのか、検事がセペダに遺体はどこかと聞いたとき、弁護側がこの質問、私もあなたに聞きたいですと言い出すなんて一幕もあったんだ。あらら、弁護側にも見放されているじゃない。この時セペダはとても驚いた顔をして取り乱し、私は彼女を殺していませんと、4回も叫んだんだぜ。そしてナルミさんの母親は、裁判の中で2時間もの時間をかけ、ナルミさんの人柄や、交際中のセペダの態度について陳述。その最後に世界中の女性すべてのために、この怪物を自由にしてはいけないと言い切った。この言葉は、当時のフランス紙面にも載ったんだ。この陳述は本当に印象深く、その後の判決にも影響したと言われているぜ。お母さん、かっこいいわ。娘をこんな形で亡くして、本当に悔しかったでしょうね。その後、検察側はセペダに、フランスでの最高刑となる終身刑を求刑。これはセペダが、事前にガソリンやマッチを購入していたこと、ショーの森の中に長時間滞在していたこと、フランスに来てナルミさんの行動を監視していたことなどから、計画的犯行だと判断しての求刑だ。そして2022年4月、セペダには最終的に、禁錮28年の判決が言い渡されたんだ。ついにセペダが法で裁かれたのね。ああ。ただ、セペダはこの判決を不服として即日控訴。次の裁判は、2023年か2024年になると見られているぜ。そうなのね。でもここまで来たら、最後までしっかりと、真実を暴いてほしいわ。そうだな。セペダがきちんと裁かれることが、ナルミさん。そしてナルミさんの家族の一番の願いだと、マリサも思うんだぜ。事件の概要は以上だな。嫉妬深すぎた男のあまりにも身勝手な犯行、霊夢はどう感じた？ナルミさんをフランスまで追いかけてくる執念深さ。そして捜査の手から逃げ回る卑劣さ。
本当に腹立たしかったし、恐ろしかったわ。エリートで、世界的な視野も持っている。一見魅力的な人物に感じるかもしれないけど、内面はまるでモンスターよね。こんな人物がもし自分の周りにもいたらと思うと、ゾッとするわね。そうだな。そんな男に不運にも出会い、そして手にかけられてしまったなるみさん。彼女は最後に、何を思ったんだろうな。希望は薄いかもしれないけど、いつかなるみさんが、どんな形でも見つかること。私はそれを、一番に祈っているわ。ああ、残されたご家族のためにも、なるみさん自身が発見されることを、マリサも祈っているんだぜ。今回の話はどうだった？大きな夢があって、若さも美しさもあって。でも恋人にする人を間違うだけでこんなことになってしまうなんて、悲しすぎる事件だとも感じたわ。そうだな。男と女がいる以上、事情がもつれてしまうのは仕方ないのかもしれないけど。だからってこんな事件、もう起きてほしくないよな。将来有望な一人の女性の未来が奪われるなんて、あってはいけないものね。私にできることは少ないけど、せめて今回の事件を忘れないようにして、今後の控訴審の動向にも注目していきたいわ。というわけで今回は黒崎あゆみさん行方不明事件について紹介したぜ。それでは、次回もゆっくりしていってね。